まず火を起こしてお湯沸かしてどら焼き食べようか。いいと思う。行こう連れてって。それもらっていいの？これあげる。これ水。これ見て。何を作っていくか、予想してご覧くださいはい、キャベツに何か白い粉を入れていきます。そこに、水を入れていきます。なら次はとろろを入れます。さあ何ができるんですかね。卵おそらく2個入れていきます。キャンプはなるようになるから。そうだよね。はい、じゃあ全部混ぜていきましょう。よいしょじゃあオリーブオイルひいて、ちなみにこの鉄板はあれ UPI、 京都の UPI 鎌倉にもあるけど、そこで買った牧塚鉄工所のフライパンですね。でこのトングも牧塚さんのやつで取っ手を自分で削って作りました。ブビンガーっていう木ですごい硬い木です。さて豚肉を焼いていきます。豚肉を焼いた上に生地を入れていくぜ。うおーうまそうやな。これひっくり返せんのかなこれ。いけるか。焼けてはいる、焼けてはいるねん、焼けてはいるよ。あかんあかんあかん、やばい。いくぞいくぞいくぞ。時間的にはまだ2分経ってる。よしひっくり返せた。あっこれ成功なんか。いや食えたらええ。なんかええね。米も炊けたらええね。今日は普通のお好み焼きのソースと、泥ソース持ってきたんで、これちょっと両方で食べ比べみたいな感じでやっていこうと思います。こんな感じです。焦げたけどいただきます。金麦で乾杯。乾杯。乾杯。時間は計ってないから。丸山海岸と並んで東京の三大海岸の一つと言われているんだそうです。早速聞いてみましょう。では一流大橋駅からまたちょっと商店街。こちら目黒川なんで大体反対の猫夕焼け。ちなみにさっきより結構
おお、すげえ来てるな。こ出るよっち側にも置いとこうか。保存パックめっちゃいい。なんか結構街にめっちゃだ。よいしょ。わあめっちゃいい感じ。ちょっとかじってみていい？うまいよ。